でトロパチゲー。発掘隊。旧約聖書。こちらはユダヤ教、キリスト教の聖典である。天地創造と神との契約だけでなく、古代イスラエル人の歴史書という側面も持ち合わせ、内容は実に多岐にわたる。キリスト教国家であるアメリカの根幹を成す書物と言えると思うんだけど、この聖書ですらゲームになっていたのだ。今回は聖書のゲームで遊んでいこう。今回ご紹介するのはこちら。ウィズダムツリー製作のバイブルアドベンチャーズ。こちらはアメリカで手に入れたゲームなんだけど、知る人ぞ知る非ライセンスゲームとなっているよ。当時任天堂は当たりショックの原因を蘇生乱造だと考えていた。そのため厳しいライセンス制度を設け、品質管理を徹底することで対処しようとした。しかしこの締め付けを心よく思わないサードパーティーは多くいた。その一つが当たりの子会社である天元。多くの非ライセンスゲームを制作していた会社がリバースエンジニアリングでロックを開始する中、こいつらは特許庁からロックチップのソースコードを直接入手してゲームを作っていたぜ。まあ当然訴えられることになるんだけど、任天堂の姿勢に不満を持つ大手サードパーティーはメガドライブの方にも注力するようになり、皮肉にもアメリカでのセガの勢力を拡大させることになるよ。このような流れがアメリカでは起きていたんだが、いち早く NES のロックを突破したのがこちらのカラードリームズ。任天堂のライセンス制度に反対するダニエル・ロートンによって1988年に設立されたよ。彼らの代表作といえば、後にミスピーチワールドとなるメナスビーチだろうか。彼らはロックチップを回避してゲームを制作していたんだけど、それ自体は法律違反ではなかった。ただ彼らからライセンス料を取れないことに怒った任天堂は、小売店にゲームを下ろさないぞと脅しをかけ、彼らのゲームを締め出してしまうぜ。それこそ何かの法律に触れてしまいそうだけど、任天堂を相手に争えるはずもない。しかしながらカラードリームズは任天堂すら手を出せない最強の販売網に目をつけたぜ。それがキリスト教系書店だよ。全国の販売網と教会という最強の後ろ盾を持ち、当時キリスト教をテーマにしたゲームがなかったため、競合相手もいなかった。まさに約束の地とでも言うべきブルーオーシャンだったわけなんだけど、彼らは名前をウィズダムツリーに変更し、布教のためのゲームを作っていくことになるよ。その処女作が今回のバイブルアドベンチャーズ。なんと35万本もの被害者。売り上げを叩き出したよ。信仰心ももちろんあったんだろうが、このような商業的成功を収め、次々とキリスト教系ゲームを発売していくことになるぜ。それでは前置きが長くなってしまったけど、ゲームの方を遊んでいこう。今作は旧約聖書の中から、ノアの箱舟、出エジプト記、ダビデのゴリアテ退治をテーマにした、3つのゲームを苦しめるようになっている。まずはノアの箱舟から見ていこう。このお話は堕落した人間に起こった神が、洪水で世界を洗い流そうとするってものだぜ。その中で唯一記憶正しい人間であったノアは、すべての動物のつがいを乗せる箱舟を作るよう、神の啓示を受けることになる。こちらはその一節を元にしたゲームなんだが、神の名を語るサタンが作り上げた、偽マリオ US8 とでも言うべき作品になっている。このパートの目的は、決められた動物をすべて箱舟に運ぶというもの。様々な問題点を指摘する前に、まずは操作説明からしていこう。十字キーで移動。A でジャンプ。B で動物を持ち上げ投げる。これらのアクションを使用して、動物を箱舟の入り口まで運ぶと、このようなカットシーンが挟まれる。それと同時にどれだけ集めたのか、何を集めればいいのか確認できるようになっている。
シンプルなゲーム性なんだが、実は問題が山積み。まずなんといってもそのアクションのひどさ。基本動作である掴むという行為なんだが、4体まで動物を積み上げることができる。まるでブレイメンの音楽隊のようだけど、リリースも同じ B ボタンなので、誤って動物を投げてしまうよ。そのため物をぶつけて昏睡させてから、拉致するのがセオリーとなるはずなんだが。画面外に消えていったモブたちは、その場で土に帰ってしまうぜ。画面を切り替えたりするとリスポーンするんだけど、とにかく面倒くさいんだよね。また大型の動物に関しては、ジャンプするだけで掴み状態が解除されてしまう。そのため入り口まで運ぶのがとても面倒だよ。このようなイライラの募る操作性で、動物を集めていくんだが、障害となる敵もわずかながら存在する。集めるべき動物と区別がつきにくいんだけど、当たると一応ダメージが入るよ。左の聖書が体力を表しており、道中の聖書を拾うと体力が回復する。その度に聖書の中の一節が表示されるんだけど、まあ著しくテンポが悪くなるよね。ノアの時代に聖書はなかったのではという、疑問しか湧いてこないんだが。すべての動物を集め終わると、カウント作業が入り、次なるステージに進むことになる。このゲームは全4ステージなんだけど、すべてが同じマップなんだよね。そして毎回動物や食料を集めさせられるんだが、ステージ3の量が尋常じゃない。しかもこれを集めるのも一筋縄ではいかない。この猿は果物を投げてくるんだが、それを拾って運ぶ必要がある。しかしバナナ、洋梨、ブドウと、3種類の果物をランダムで投げてくる。そのため目的の果物が出るまで、ひたすら待ち続けることになる。これが本当にだるいんだよね。ステージ4になると夜になり、風景が少し変わったように見えるが、マップ自体は全く同じ。ただ明かりの要素が追加され、ホタルの入ったジャーを手放すと、ジャーの位置すらわからなくなるくらい、暗くなる要素が追加されただけだね。まあ面倒以外の何物でもないんだが。すべての動物を集め終わると、大洪水が発生し、すべてが流されたという聖書の一節だけが表示され、そのままタイトルに戻るぜ。すでにお腹いっぱいなんだけど、実はこれは前菜に過ぎない。まあ我々に払わないんだが、次なるゲームは出エジプト期がテーマ。エジプト人は増えすぎたイスラエル人に対し危機感を覚え、男の赤子をすべて殺すことにした。そして現在映っている男の子が後のモーセ。母親は彼を救うためパピルスのカゴに入れて、モーセをナイル川に流すことになるよ。というのが旧約聖書のあらすじなんだが、もし我々がモーセだったならば、海ではなくこのカセットを叩き割るくらい、劣悪なものになっている。まずこの程度のアクションをこなせないくらい、異様に滑るようになっている。一気に加速がつくため、繊細な操作が本当に難しいぜ。それに加えて道中には敵が待ち構えているんだけど、こちらにはほぼ攻撃手段がない。当然赤子を投げつけても意味はなく、ブロックを拾って投げようとするも、ご覧のようにリンチにあってしまう。一応投げることもできるんだけど、接触するとダメージなので、積極的に狙っていくようなものではない。そのため無視して進んでいくのが最適解なんだが、そうはトニャが下ろさない。エジプト人は無から生成されるようで、ご覧のように不可避のダメージを食らうこともしばしば。そして何が一番問題かというと、敵に当たった時のノックバック。また被弾時にはモーセを手放してしまうんだけど、
画面外に見切れてしまうと当然のように消える。さらにそれだけでなく、母親の手から離れていると。エジプト人に川に捨てられてしまうぜ。川に流して間が省けましたね。もしモーセがいない状態でゴールすると、このような警告文が出て、ステージの最初からになってしまうぜ。まるでソドムとゴモラのような、この世の悪を集結したようなステージなんだけど、雲とかもめにつつかれながら、なんとか全6ステージを駆け抜けると。おめでとうの一文が表示される。そしてモーセの川流れが表示され、本来ならばエジプトの王女に拾われるはずなんだが、誰に拾われることもなく海の藻くずとなってしまうぜ。そして最後に残るはこのゲーム最悪のダビデパート。羊飼いの少年であるダビデが、ペリシテ人の巨漢であるゴリアテを、主のカゴにより倒すというお話だな。しかしながら始まるのは、またしても動物集め。ここでは羊を集めていくんだが、これが3ステージ続いていくぜ。ただここで集めなければいけない羊は、各ステージで4頭のみ。ノアよりだいぶ楽だし、ステージもきちんと変わっているんだが、つまらなさという点では大差ない。ただこれは嵐の前の静けさ。真の試練はラストステージで待ち構えているのだ。最終ステージはこれまでと変わり、B で投石できるようになっている。これを利用してゴールまで向かい、ボスのゴリアテを倒さないといけない。一見すると普通のアクションに見えるんだけど、これまでの問題点とさらなる問題点が合わさり、最悪のステージとなっている。まず最初に降りかかってくるのは、文字通り落石。これは完全ランダムで、パターン化することもできず、突如空から降りかかってくるので、かわすのがとにかく難しい。ただ転がってくればまだいいんだが、これらは跳ねるためジャンプでもかわせないぜ。そして次なる問題が投石の軌道。ペリシテ人も当然のごとく、ランダムで無限湧きしてくるんだが、近づかれると全く攻撃が当たらない。またこの投石はサソリすら倒せないほど弱い。ペリシテ人はサソリ以下ですか。さらに厄介なのが、このサソリに触れると足場から強制落下させられること。すると登り直さないといけないんだが、当然落石に体力を削られてやられてしまう。また操作性が悪いというのは、散々述べてきたことなんだけど、ここでは特にジャンプの挙動が問題を起こす。異様にボタンの感度が良く、意図しないタイミングで小ジャンプが誤作動するぜ。マリオではそんなことないんだけどね。またこのステージでは B ダッシュが重要になるんだが、投石が暴発してまともに走れない。マリオだとファイアーボールを出しつつも、スムーズに走れるんだけど、投石のモーションがキャンセルできないんだよね。また踏み切りのタイミングもシビアで、ジャンプできずに落ちてしまうことも多発するぜ。なんとかこの苦境に耐え、最上段にまで到達したんだけど、ここからどう進めばいいのかわからねえ。ここで思い出すべきは、クソアクションの基本。全く足場が見えていない状態で、一か八かのジャンプをした先に正解ルートがあるよ。ダッシュ時のブレーキがひどいため、足場の存在を知っていないと落ちてしまうんだが、ここからもいやらしいサソリが待ち構えている。このサソリが規則正しく動くならば、まだ簡単なんだけど、こいつらは中途半端な位置で、突如として立ち止まることがある。そんなフェイントをかけられたら避けられないだろ。そしてやっとの思いでゴールまでたどり着くも、待ち構えているのはノックバック。ふざけるな。落とされたら最初から。
その恐怖に怯えつつ戦わないといけないんだけど。逆に敵も落ちてしまうんだよね。そして当然のごとく消えてしまうぜ。そしてこいつこそがゴリアテだと思い、下まで追いかけていったわけなんだけど、実はこいつは中ボスに過ぎない。こいつを倒すとフラグが立つようで、ラスボスのゴリアテが登場するぜ。ここエンディングが始まらなくて、ちょっと困惑していますね。そしてこの大きいのがゴリアテ。3メートルを超す大男だそうなんだけど、こいつは弱点以外無敵となっている。その弱点は額なんだが、この判定が恐ろしく小さく、クソみたいな石の軌道も相まって、本当に攻撃が当たらない。弱点が額というのも聖書を知らないとわからないし、聖書を学ぶのではなく、聖書を学んだ上で遊ばないといけないのは、完全に本末転倒ですね。しかしながらラスボス戦は実にあっけないものとなっている。なぜなら、一発でも攻撃が当たれば、ゴリアテは即死してしまうから。そしてダビデは投石機で、ゴリアテの額に石を投げ込んだという、聖書の一節が表示されると。そのままタイトルに戻り終了となるぜ。それではスタックロールもないので、総評に移ろうか。それでは総評やっていくよ。神はいない。もし神がいるのなら、なぜこのような作品を許しているのか。劣悪な操作性で繰り返される単調作業。ストーリー性はほぼなく、とても聖書を元にしたとは思えない。旧約聖書を学びたかったら、いくらでもわかりやすい書籍があるだろう。サタンが神の子を苦しめるために作った、邪悪な罠のような作品なんだが、ちょっとここで旧約聖書を思い出してほしい。神は自らアブラハムに授けた子供を、生贄に捧げよと要求してくるなど、常に人に試練を与える存在。もしかしたらこれも神への信心を試す試練なのではないか。だからこそウィズダムツリーは洪水に流されず、現在も存続しているのではないか。もしあなたが神を恐れるものならば、ぜひともこの試練に挑戦してみてね。それでは今回はここまで。